日本人と会話ができない問題を今日解決。日本語の会話ができない、苦手、日本人となかなか話せない、そういう問題を持っている人がとても多いです。僕の授業に応募してくる人も基本的に日本人と話せるようになりたいという生徒が多いです。ではどうしたら日本人と話せるようになるのでしょうか。まず最初に確認しておきたいのが、日本語能力が低かったり、知っている日本語の会話表現がそもそも少なかったら会話ができるはずがないということです。やはり最低限会話に必要な表現は覚えるべきです。簡単な会話表現や自分が絶対に言うであろう日本語フレーズを使えるようにしないで会話に挑むのは、人を殴る練習をしないでボクシングの試合のリングに上がるようなもの。そりゃ何もできないで終わってしまいます。僕はたくさん表現覚えた、 N1 だって持ってる、でも日本人の前に立つと何を話していいかわからなくなるんだという人がいると思いますが、これは日本語能力の問題というより、むしろコミュニケーション力の問題だと私は考えます。こういう方はどのように相手とコミュニケーションを取ればいいのか、その方法を知った上で会話練習をしていくと、台湾人はもちろん日本人とも会話が弾んで、この人と話すのは楽しいなと相手に思ってもらうことができるようになるのです。逆にその技術を知らなければ、使うことができなければ、いつまでも相手にこの人と話していてもつまらないからもう連絡するのやめようと思われたり、交流会でも、あ、飲み物取りに行ってきますねと言われて会話を打ち切られたりしてしまうのです。今回はそんな悲しいことにならないように、5分でコミュニケーション力、会話力が向上するテクニックを紹介します。会話で最も大事なもの、会話で大事なことは何ですかと聞かれて、あなたは何と答えますか。話を聞くこと、相手の目を見ること、相槌を打つこと、いろんな答えがあると思いますが、一番大事なのは話題だと僕は考えています。話題がなければ相手も自分も何を話せばいいのか分かりませんし、話題が常にゼロの人と話したいと思う人はいないはずです。逆に話題があれば相手といくらでも話を続けることができますし、たくさん話題を持っておくことで、この人は話題がたくさんあって面白い人だと思ってもらうことができます。僕がいろいろな生徒と話している中で、会話が苦手な生徒がいつも、会話をしていて何を喋ったらいいか分かりませんと言います。これは話題を見つけたり探したりすることができていないだけで、話題を見つけることができるようになれば驚くほど話を進められるようになるのです。お笑い芸人養成所のマル秘テクニック。話題の見つけ方はいろいろあるのですが、今回は日本のお笑い芸人が通うお笑いの専門学校で習う話題探しのテクニックを紹介します。お笑い芸人たちは自分の漫才やコントを作る際に、様々な話題の中から最高に面白い話題を選び、誰でも思わず笑ってしまう話を作っていきます。トーク番組ではゲストに様々な質問を投げかけ、話し相手にどんどん話題を提供していき、結果的に大きな笑いを生み出しているのです。そんな笑いのスペシャリストがこっそり使っている話題のテクニックを、門外不出の芸人養成マニュアルを手に入れた僕があなただけにシェアします。兄貴とたけしが過去住職、あなたに今日覚えてもらいたい魔法の呪文、それは兄貴とたけしが過去住職です。何それ、意味わかんないと思われるかもしれませんが、この一文こそあなたの話題探しを死ぬまでサポートし続ける最強のツールなのです。兄貴とたけしが過去住職は、話題となりうるトピックの頭文字をそれぞれつなげたフレーズで、そのトピックをそれぞれ覚えておけば、会話に困った時にそこから会話のネタを連想したり、相手に質問して話題を提供することができます。ではそのトピックをこれから12個順番に紹介していきます。あ、あは遊びのあ、自分が好きな遊びや趣味についての話ですね。今好きな遊びでもいいですし、幼少期の遊びの話でもいいでしょう。2、2はニュースの2、今テレビやネットで話題のニュースや面白い噂話についての話です。よく営業マンが、今日は
というニュースがありましたね。なんて話したりしますが、とても使いやすい会話のネタです。木。木は季節の木。季節やその時期に合った話題を出すということです。秋だったら、もみじ狩りに行きました？いや、もう松茸食べました？とか、季節感のあるトピックですね。最近寒くなりましたね。なんていうのも、この話題の一つです。と。とは友達のと。自分の友達や仕事仲間など、交友関係がある人物の話です。僕の場合は、最近 G 氏という面白い友人の話をしましたが、あんな感じで友人が起こした事件について話すのもありです。た。たは旅のた。旅行や出張、休日の遠出などに関する話です。旅先でのトラブルや、旅先で見つけた面白いものなどなど。旅はネタの宝庫ですので、積極的にネタを探しに行ってみてください。け。けは健康のけ。健康、病気、怪我などに関する話です。これはあまりにヘビーな話をしてしまうと相手が引いてしまったり、逆に相手も話しにくくて困ってしまうので、笑える程度のものにした方が良さそうです。男性だったら性病の話とか大体盛り上がるので、性病カミングアウトとかおすすめです。僕はまだかかったことないからね。死。死は仕事の死。仕事やバイトに関する話です。過去のきつい仕事や変わった仕事の話、失敗談など、私生活がつまらない人でも仕事だったら話題があるんじゃないでしょうか。が。がは学校のが。小中高大はもちろん、習い事に関することもここに含まれます。クラスメートの話や先生の話、変わった授業内容やハプニングなど、いろいろあると思います。か。かは家族のか。親子や兄弟だけでなく、ペットについての話もここに含まれます。家庭環境が複雑だったり、荒れ果てていなければ、誰でも気軽に話せる内容でしょう。子。子は恋人の子。恋人や結婚相手、そして愛人などについての話です。付き合うに至るまでの話や、過去の失恋話、昔の恋人の変な癖など、恋愛経験があれば、いくらでも会話のネタが出てくると思います。住。住は住居の住です。家や普段の生活にまつわる話題ですね。どんな家に住んでいるのか、どの辺に住んでいるのか、どんな生活を送っているのか、そういったことがトピックになります。食。食は食事の食です。最近食べた美味しかったもの、またはまずかったもの、飲んで美味しかったもの、まずかったものなどがここに当てはまります。食事は本能的に絶対に気になるところなので、話題として扱いやすいです。以上が会話で使える12個の話題、トピックです。これに関する自分の話を用意したり、この12個に沿った質問を相手にすることで、会話が盛り上がりやすくなりますので、ぜひ試してみてください。12個も覚えられないよ！という人は、最初は一つずつでも、日本人相手でなくてもいいので、友達や会社の同僚と話すときに使って練習してみてください。一つずつ慣れていけば、自由自在に会話の中で使うことができるようになりますよ。いかがでしたでしょうか？今回お話しした、兄貴とたけしが過去住職で、話題に困ることがまずなくなるはずですので、ぜひ試してみてくださいね。また、あなたはどのトピックに関する僕の話が聞きたいですか？コメント欄でぜひ聞かせてくださいね。それではまた。